皆さんこんにちは。今日はトロント雨が降ってるんですけれども、すごく蒸し暑いんですよ。で私もですね、前回消化器のですね口から肛門までですね、全般的にですねちょっと説明したんですけれども、今日の内容としてはですね口からですね始まりたいと思います。で口の中身はですね、この消化と関係がある。もちろん臓器は全てが関連してるんですけれども、自分のですね分かる範囲で、自分の専門の範囲で喋りたいと思います。でその口の中身はとしてはですね、口のですね中に3つの唾液腺がありますよということ。あとは口内炎ですね。口内炎はですね、私の消化器系統の内容とちょっと違いますけれども、全てがですねその消化と関連があるから、その口内炎もちょっと、説明したいと思います。もちろんこれは授業じゃなくて実例とかですね、どういうふうに予防するかで、もしその疾患とかその病気になったらどういうふうに治療するかということはですね、例えとしてですね、実例として説明したいと思います。であと最後はですね、その私たちの体の中のですね、すごく面白い機能とかパワーとかですね、それも説明したいと思います。でこれはですね、その口のですね、この写真見たらですね分かると思いますけれども、その口のですね、口の中身の3つの唾液腺のどういうふうに役目があるかということの説明です。この本はですね、私日本にいた時を買ったんですけれども、私もですね学生さんにですねいろいろ私のこの本ですねを見せたんですけれども、みんなですね買ってすごく役に立ったっていう声がですね多かったんですよ。でこれはですね、この我々の口の中のですね3つの唾液腺がですねどんな仕事をしているかということをですね、これを一番ですね、その消化作用ありますよということです。でこの3つの唾液腺としてはですね、この舌下腺ですね、この下の部分に腺がありますよということですね。あとは顎下腺ですね。あとは耳下腺、あと耳の周り、耳の下の部分にこういう線がありますよということです。この3つの線のですね主な仕事としてはですね、このさっき言った消化作用ですね、この消化はですねしやすいようにですね、たっぷりとか働けますよということですね。この唾液腺ですね、この例としてはですねすごく分かりやすい。だから私はですねこの本の中身の写真ですね出したんですけれども、2番はですね骨と歯の形成ですね、すごく役に立ちますよということですね。この文字通りですね、骨と歯の成長ホルモンも混ぜておきますよということです。で3番はですね、3番はその殺菌作用がありますよということですね。これはですねすごく分かりやすいと思いますけれども、この細菌ですね、この黒いものがですね細菌で、この帽子かぶってる人がその唾液腺とかですね、そういうふうに働きますよということですね。あと 4番目ですね、循環作用がありますよということですね。この写真に見たようにですね、そのカビとかですね、歯の中身ですね、このカビとか口の中ですね、よく掃除しますよということですね。あとはですね5番目同じですけれども、ちょっと違いますけれども、その正常ですね、クリーンですね、クリーンしますよということですね。あとはですね、この6番目としてはですね、その飲み込みですね、途中でですねこういうふうに混ぜていろいろですね、我々食べたものはですね混ぜて消化しやすいように働けますよということです。でこの3つの作用としても、もちろん他の作用もありますけれども、主なですねこの3つの作用がありますよということの説明ですね。で唾とかですね、よく皆さん唾とかですね
その吐くことがある習慣になった人もいるんですけれども、これはですねそのいろいろ統計がありますけれども、この3つの唾液腺から分泌された液体はですね我々の免疫力にですねすごく役に立ちますよ。だからこういうふうに自分のですね宝物をですねなるべく出さない方がいいよということですね。であとはですねこの写真見たら分かると思いますけれども、口内炎ですね。私も日本にいた時ですねいろいろですね CM とかで見たことは多かったんですけれども、その口内炎はですね時にですね女性の方に多いと感じますね。でその統計もちょっとありますけれども、このですね原因はですね主な原因としてはですねその熱いものとかですね、あとは刺激するものとかですね、たくさん飲んだらとかですね、飲んで食べたらとかですねよく出ますよということですね。だからもしですねこういうふうに口内炎がですね出たらですね1週間から2週間ぐらいで治りますよということですね。もしですね治らなかったらすぐ病院に行った方がいいですよということです。なぜかといったらですねこれはこの炎症がですねどんどん発達したらですね舌がんとかですねなりやすいんですよ。だからなるべくですねこういうふうになったらですね口内炎になったらなるべく何も食べない、何も飲まない方がいいと思いますけれども、もちろんお腹がですね空いたらですねおかゆとかですね水とかですねちょっと飲んでもいいですけれども、なるべく飲まない方が私はそう思います。でもしそういうふうにどんどん発達したらですね治療してもですね自分で薬飲んだりとか何か貼ったりとかしてもですね治らなかった場合はですねなるべくですね病院に行った方がいいと思います。今日のですね最後のことですけれども、さっき言ったですね我々人体のですね体のそのいろいろ面白いこととかですね機能とかすごく力というか不思議ということもですね毎回ですね毎回のビデオでですねちょっとずつ言いたいと思います。でこれはですねすごく不思議ですけれども人間のですねまつげが平均的にですね3ヶ月でですね3ヶ月で更新しますよということ面白いことがあります。で2番目ですけれどもくしゃみした時ですねそのくしゃみからですね出たその空気のスピードはですね160km 1時間ですね。ですごく不思議ですね。であとはですね我々はですねみんな分かると思いますけれども物を食べた時ですね我々はですねその消化はですね24時間とか3日間とかと言われることが多いですけれども、完全にですね全てがですね消化が終わるですね終わるはですねだいたい2日から5日間かかりますよということですね。あとはすごく不思議なことですけれども我々のですね目がですね、その目は我々のですね脳の一部分として一部分ですよということを言われています。でその目の一部分として外のですね世界を見ていますよということですね。すごく面白いことが多いですけれども、これからもですねこういう面白いこと不思議なことをですねちょっとずつ説明したいと思います。で今日のビデオはこれで終わるんですけれども、これからもですねどんどんその消化器のですね一つの一つの臓器のですね機能とかですねもちろんこの医学的ですね疾患とか病気のですね一番大事なのはですね予防ですよ。だからどういうふうに予防するか、あとはそういう病気になったらどんな治療方法とかですねもちろんコメントしたらですね私もですね分かる範囲でですね説明するんですけれども、もし分からなかった場合はですね私もですね周りのお医者さんたちに聞いたりとか、あとは自分でも調べてなるべく答えようにします。でいつもですねご意見よろしくお願いします。これからもですねごシェアとご登録よろしくお願いします。
今日はここで以上です。ありがとうございました。